新人がフランスなんかに行けるわけないだろ。一人残って仕事しとけ。ひどい言葉に戸惑う私の周りには、呆然と見守る人しかいなかった。たった一人の男を除いては。私は堀田愛、23歳。今年の4月、お弁当の宅配をする会社、達穂に入社した。低農薬、国産の食材を積極的に取り入れたお弁当を作り、全国にいる高齢者の自宅に届けている。同時にその宅配は独居老人の見守りも兼ねており、社会的な意義も感じられる仕事であった。大学の時に栄養士の資格を取得し、社会福祉にも強い関心を持っていた私は、この会社への入社を強く希望した。志望企業は一択と言ってもよかった。というのも、私の父親は自分が親孝行をできなかったことをとても悔いながら生きてきた。彼は若い頃、自分の思うがままに生きたいと家を飛び出した過去があった。しかし彼が30歳の時に私の祖父、つまり父の父親が亡くなった。しかも一人でいる時に心筋梗塞で倒れ、そのまま孤独に行った。私の父はそれをずっと悔いていた。身近で深く後悔している父を見てきた私は、家族など信頼する人との関係について、なるべく悔いを残さない人生を望むようになった。そして他人のために生きていく人生を選びたいと思いながら育ってきた。そんな私にとって、この会社での仕事はうってつけだった。新卒で入社した私の教育係は、三島光太さん、30歳。企画部の社員に対して様々な方向からきめ細やかに面倒を見ている人で、男性だがお母さんのような存在だった。地味で高学歴でもないが、他のメンバーに信頼されている。私の男性のタイプとは正反対だが、全幅の信頼を受ける先輩であった。しかし、三島さんは、なぜか直属の上司である細田進課長には、受けが良くなかった。おそらく、せっかちの細田課長にとって、慎重派の三島さんは、波長が合わずにイライラしてしまうのだろう。しかも、細田課長は、その負の感情を心の中にしまっておけず、何ノロノロしてんだ。そんなこと聞いてんじゃねえよ。頭悪いな。などと常に悪態をつくため、周囲の雰囲気を悪くしてしまうのだ。何かにつけて馬鹿にされ、見下されている三島さんをそばで見ている私は耐えられなかった。三島さんに対する口調を少し変えていただけませんか？ある日、私は意を決して細田課長にそう言ってみた。新人が勤続20年の課長に意見したため、課長は鳩が豆鉄砲を食らったかのような顔をして私を見返した。何？それって俺に言ってんの？私は拳を握りしめて一歩前に出た。三島さんが、堀田さん大丈夫だから、と私をなだめたが、私も一度上げた拳は簡単に下ろせない。同じ注意をするにしても、言い方によって受け取る方も気持ちが変わります。周りの人の気持ちも違います。お前、まだろくに仕事もできないくせに、一丁前に意見をするのか？ああ。課長は一段声のボリュームを上げてそう言い、私の顔を見た。企画部の部屋にいるすべての人が口を閉じ、私たち3人を見ていた。その時、運よく課長宛てに電話がかかってきた。さっき言ったことを後悔するなよ。彼はそう捨て台詞を吐いて去っていった。その日から私は細田課長から目をつけられることになった。とはいえ、企画部の仕事は楽しかった。企画部の社員は年に数回ある企画会議に向けて
常に新しいアイデアや課題に対する改善案を出し、そのプレゼン資料をまとめるのが仕事だ。新人の私も新しいアイデアをいくつか温めていた。企画会議では目をつけられている細田課長に全否定される可能性もあるが、別部署の社員や事務方の上層部も立ち会うため、細田課長の集中攻撃を浴びることはなかった。彼も別部署の社員の目を意識しているからだ。ある日企画会議で私のプレゼンが上層部の目に留まった。これまでうちのサービスのターゲットは高齢者だったが、低農薬やナチュラルな食材に関心があるのは高齢者だけではない。そう考え、主に20代女性をペルソナ、顧客モデルとするお弁当の売り出し方をまとめて発表したのだ。そういえば今まで若い女性社員が若い女性に向けたサービスを企画したことはなかったね。新しい視点のコンセプトだよ、これは。来週までにもう一歩踏み込んで具体的な反則方法まで考えてみてください。と上層部の心をがっちりと捉えた。私は心の中で大きくガッツポーズをした。しかし隣を見ると細田課長が苦虫を噛みつぶしたような表情で私を睨んでいた。私の仕事は突然慌ただしくなった。そして嫉妬心をむき出しにした細田課長の嫌味もエスカレートする結果となった。周囲からは同情されたが、私は自分の企画をどうしても消化させたかったので、なるべく波風を立てないよう配慮しながら仕事をこなしていった。そんなある日、達穂の年1回の社員旅行がフランスに決まった。フランス料理の良さを自社のお弁当に生かそうと、研修も兼ねた慰安旅行だった。社員たちは喜んだ。これまで海外の旅行はあったが、アジアから出るのは初めてだったのだ。三島さんも、フランスへは行ったことがないから楽しみだな。と笑って言った。もちろん私も気持ちが高鳴った。浮き足だった私たちはワクワクしながら当日を迎えた。しかし、その高揚感は成田空港のロビーに集まった社員たちに搭乗券が配られた時に終わった。私の分のチケットがなかったのだ。戸惑う私に細田課長がこう言い放った。新人がフランスなんかに行けるわけないだろう。それにお前は例の企画でそれどころじゃないはずだ。一人残って仕事しとけ。他の社員たちは課長に逆らえないのか、申し訳なさそうな表情を浮かべていたり、冷たい視線を向けたりしている。私は呆然と立ち尽くしていた。細田課長、待ってください。突然、三島さんのよく響く声が、その重苦しい空気を一変させた。なんだ三島。これはおかしいのではないでしょうか。堀田さんも社員の一人です。当然社員旅行に行く権利があります。この件は総務部からの指示ですか？その言葉で課長の怒りが激怒に変わった。みるみる顔を赤くすると、三島さんの方に歩み寄り、顔を近づけて怒鳴った。お前誰に物を言ってる？俺は課長だぞ。総務部がなんだと？あまりの大声に周囲の人々がこちらに視線を送っている。一度会社に連絡を取らせてください。上司の命令に従えないのか？上司命令に従えないのなら、お前も会社に残れ。課長の言葉にしばらく返事をしなかったが、ついに三島さんはこくりとうなずいた。わかりました。納得できないのは私だった。待ってください。私はいいので、せめて三島さんだけでも行かせてください。三島さんはチケットもあるんですよ。二人で残れ。これは課長である俺の命令だ。よし、お前ら行くぞ。サクサク動いてさっさと手続きを済ませろ。課長はそう言うと、三島さんの手にある搭乗券を目の前で細かく破り、ハラハラと落としてみせた。
三島さん、なんで？私は知らないうちに泣いていた。三島さんは辛そうな顔で私の背中をポンと叩き、守ってあげられなくてごめんね。とだけ言った。翌日、当然のことながら出社したのは私たち二人だけだった。私たちを除く全員が海を越えた遠くフランスの地にいるのだ。私と三島さんはしんとした社内のデスクに着くと顔を見合わせてくすっと笑った。仕事しますか？私の言葉に三島さんは生真面目な表情でうなずいた。もちろん。私は彼の真面目さに吹き出してしまった。堀田さんどうしたの？いえ、真面目だなぁと思って、誰もいないんだからサボってもわからないのに。僕自身のせいで置いていかれたわけだからね。もちろん仕事するよ。普段以上に張り切ってね。細田課長に腹が立たなかったんですか？もちろん昨日は久しぶりに腹が立ったよ。だからこそ課長を見返してやろうと思ってさ。私は少しずつ三島さんを尊敬し始めていた。彼は心根が優しく、とても誠実な人柄だ。実直に仕事をする姿は、目先のことに飛びつきがちな私が見習うべきだろう。どうしたの、堀田さん。いつの間にか私は三島さんをじっと見つめていたらしい。あ、いえ、なんでもないです。私は紅潮した頬を見せないようにパソコンに顔を向けた。三島さん、フランスに行くのをあんなに楽しみにしていたのに、どうして課長に口答えしたんですか？かばってくれたのは嬉しかったですけど、三島さんが損をしますよ。そうだね。結果的に日本に置いていかれたからね。でも後悔はしてないよ。これは自分自身の問題なんだ。信念と言ってもいい。日本に堀田さん一人を置いてフランスに行っていたら、僕は絶対後悔していたからね。三島さんは私の顔をまっすぐに見ていった。それは身近な人との関係において後悔しない人生を送るという私の心情と共通する考え方だった。性格は正反対だし、男性として私のタイプではないけど、三島さんと私は間違いなく価値観が合っていることを感じた。私、実は、私が自分の気持ちを打ち明けようとしたとき、突然目の前の電話が鳴った。私が立ち上がろうとすると、それを制して三島さんが受話器を取った。達穂です。ああ、お疲れ様です。三島です。え？堀田さん？ええ、ここにいますよ。え？受話器を持ったまま、三島さんが怪訝な表情で私を見ている。そして何度か相槌を打った後、腑に落ちないような表情で受話器を置き、私の顔を見た。君は一体誰？彼は薄気味悪いような表情で私に問いかけた。さっきの電話は細田課長の上司である部長からだった。すぐに飛行機を手配するので、今すぐ私を連れてフランスに来るようにと指示があったという。ごめんなさい、三島さん。私には隠していたことがあります。実は私は達穂の社長の娘だ。そして今回の社員旅行で一つのサプライズが用意されていた。それはパリでの2日目の夜に企画されていたパーティーで、社長の娘である私が達穂に入社したことを盛大に発表しようと計画されていた。当日まで私が社長令嬢であることは超極秘事項だった。ところが搭乗予定の飛行機から社長令嬢が待てど暮らせど降りてこない。悠々と姿を現した細田課長に空港で待っていた専務が震えながら、なぜ社長のお嬢様が来てないんだと聞いたらしい。ここでようやく一連の流れが発覚した。さらに細田課長によって社長令嬢が置き去りにされた事実が知らされると、専務は
烈火のごとく課長に怒鳴ったという。フランスからの電話があった夜、三島さんと私は慌ただしくフランスに飛んだ。三島さんは日本の成田空港からフランスに降り立つまでずっと紳士的にエスコートしてくれた。そのおかげで私は楽しく安心して突出できた。一方、ホテルの部屋で謹慎させられていた細田課長はパーティーの日の夜、社長から直々に日本へ帰るよう命じられたそうだ。パーティーは盛大だった。南仏料理を出すレストランを貸し切り、多種多様なワインやシャンパンを飲み比べできるパーティーだった。宴の最後に社長の挨拶があった。社長はこれまでの会社の歴史に触れ、それに携わってくれたすべての社員にねぎらいの言葉をかけた。そして最後に娘である私の紹介をした。私の周囲にいた企画部の社員はひどく驚いていた。当然だろう。普通の新入社員だと思って普通に接していた女性が実は社長令嬢だったのだから。ふと気がつくと私は重役に囲まれていた。彼らはまるでボディーガードのように私を守ってくれている。しかしその状況は私が望んでいるものではなかった。私は知らず知らずのうちに三島さんの姿を探していた。シャルル・ド・ゴール空港に着くまでは隣を見れば彼がいた。しかし今私の視界に彼はいない。そして私を取り囲んでいる初老の男性たちの本心を知ることはできない。彼らはみんなうやうやしく私に接してくれるが、それは私が社長令嬢だからこそで、仮にその立場がなかったら、彼らの態度はこうはいかないだろう。まだまだ未熟な私は、この状況に戸惑うしかなかった。誰に心を開けばいいのか、誰を頼っていいのか、今の私には判断がつかないのだ。しかし、こんな私でも確実に断言できることがある。それは、三島さんは信じられる人だということだ。少なくとも彼は、私が社長の娘であろうがなかろうが、自分の信念に従って私を守ってくれようとした。自分の地位が危うくなろうとも、果敢に課長に反論してくれたのだ。私は激しく不安になった。私の背景を発表したことによって、三島さんとの間に距離ができてしまったことは間違いない。私はフランス旅行の間、ずっとそんなことを悶々と考えていた。そして、このパリの地で三島さんと行動できたら、どんなに楽しかっただろうと空虚な思いにふけりながら、素敵なパリの街並みを歩いた。日本に戻ると、細田課長の解雇が発表された。企画部は混乱したが、その混乱のおかげで、私が社長令嬢であることがうやむやになったことは、私にとってラッキーだった。私はこれまで進めてきた企画をさらにブラッシュアップすることになった。これにはどうしても三島さんの協力が必要だったため、私は彼に協力を仰いだ。人のいい彼はすぐに了承してくれた。私の境遇を知ってもなお変わらない彼の態度に、私は心から安堵した。三島さんの協力のおかげもあり、私の企画はより説得力のある意義の高いものになっていった。そんなある日、最後の出社日に細田課長がオフィスに姿を見せた。デスクの引き出しに残っていた私物を取りに来たらしい。これまでの経緯を知っている社員は誰も彼に話しかけなかった。みんな遠巻きに細田課長を見ているだけだった。すると彼は突然、大股で私の方に歩み寄ってきた。そしておもむろに深々と頭を下げた。本当にすみませんでした。課長のその行動に、私を含めた
すべての社員が驚愕した。頭を上げてください。私は大丈夫ですから。私は慌てて言った。それでも課長は何度も頭を下げてから話し始めた。もともと私には何もないんですよ。偏った性格だから人脈もうまく広げられない。新しい発想も浮かばない。しかも君みたいな1年目の若い女性にさえ追い抜かれようとしているのを肌で感じて急に焦り出したんです。そして空回りしてバカみたいにイライラして、君や三島くんにはひどい八つ当たりをしてしまった。この1週間ずっと自分の馬鹿げた態度を思い出しては反省する日々でした。ようやくだが私はそれに気づきました。本当にすみませんでした。彼はそう言って私に頭を下げた。私は言葉なく細田課長を見ていた。すると三島さんが私の横に立った。これからどうされるおつもりですか？1年前、父親が倒れてね。今、半身不随の父を母が見ているんだが、私もそれを助けながら新しい仕事にチャレンジしようと思っている。決して明るい未来ではないが、まだ43歳。絶望的というほどでもないだろう。これからは前向きに、後悔のないように生きていこうと思っているよ。そう話す課長の顔は晴れ晴れとしていた。すると三島さんは丁寧に頭を下げた。入社して8年、本当にお世話になりました。彼のその言葉をきっかけに、他の社員たちも頭を下げた。確かに細田課長は感情的にイラつきをぶつけることはあったが、それなりにお世話になった人も多かったのだろう。しかし、社長令嬢の私に遠慮して、最後の挨拶さえできない雰囲気があった。三島さんが挨拶をすることによって、その緊張感が緩和されたのだ。彼のおかげで、細田課長を含む誰もが、悔いの残る別れをしなくて済んだのだった。健康志向を持った若者向けのお弁当を売り出すサービスの最終案が固まり、私は企画会議を経て、役員の了承を得るための役員会議でプレゼンを行うことが決まった。私はここで自分がいかに甘ちゃんだったのかを痛感することになった。フランス旅行での重役たちの甘い顔しか知らなかった私は、発表するために立ち上がった瞬間、彼らの厳しい表情に足がすくんだ。何はともあれ、私は社長令嬢だ。幾ばくかの忖度があるのではという目論みは、自分に集中する彼らの視線を受け止めたとき、もろくも崩れていくのを感じた。しかし、ここまで来たら、自分のこれまでの努力を信じて前に進むしかない。結果、心臓が飛び出しそうなほど緊張したし、収支計画や反則方法などについて具体的で鋭い質問を食らったが、隣に三島さんが座っていつもの表情で見守っていてくれるので、自分をしっかりと保つことができた。さらに彼がこっそり準備してくれていた資料が役に立つ場面もあった。結局、役員会での承認も無事済み、私たちの企画は実現に向けて歩き始めた。役員会の最後、社長が立ち上がり、私たち2人の顔を交互に見ながら口を開いた。フランスでのパーティーでも触れましたが、もともと達穂という社名は、私の名字である堀田を逆から読んだものです。しかしそれとともに、稲穂が立つという意味もある。しかし、稲穂が立つためには、様々な人の努力や協力が必要になるのは皆さんご存知でしょう。その場にいた人々は、みんな社長がこれから述べる内容を予測できずに息を潜めていた。今回確かに少々爪の甘さは見られたが、堀田さんの企画はよくできていると思う。しかしこの企画の大きな肝は、あなたが先輩のアドバイスを柔軟に受け入れたことにこそあると感じた。私は大きくうなずいた。私も隣に見える三島さんの存在がなければ、この企画は採用には至らなかったと思います。
うん、三島くん。これまで細田課長の影に隠れて、君の本来の実力を発揮する場面が少なかったかもしれないが、君が影ひなたとなり、企画部をまとめてくれていたことを、我々はこれまでもしっかりと評価してきたし、今後は今まで以上に活躍してくれると期待もしています。企画部は今、混乱の極みにいる。しかし、これからも、ぶれない指針と確固たる信念を持って後輩を育てていってほしい。そこで今ここで新しく企画部の課長に君を任命したいと考えていますが、皆さんいかがでしょう？役員一同が拍手をした。満場一致だった。これは規定路線だったのかもしれない。事前に根回しや打ち合わせがあったのだろう。しかし私は素直に嬉しかった。三島さんが恥ずかしそうに立ち上がり、深々と頭を下げた。会議室を出ると、私は服の下にたっぷりと汗をかいていることに気づいた。でも、すがすがしい気分だった。すごく緊張しましたね。でも、三島さん、課長昇進、おめでとうございます。三島さんは小さく、ありがとう、と言った。言っておきますが、私は父に何も進言してないですからね。そんなことは思っていないよ、本当に。彼は人の良さそうな笑顔を私に向けた。でも、堀田さんが一生懸命企画作りを頑張ってくれたことが僕の評価につながったことは間違いない。だからありがとうって言ったんだよ。三島さんの嬉しそうな顔を見ていると、やはり私も嬉しかった。堀田さん、僕を信用し、頼ってくれてありがとう。彼の言葉に、私は思わず立ち止まった。私は決めた。今しかない。三島さんに自分の気持ちを伝えるために、私は彼の背中を追った。はぁ、今日も解除しながら仕事か。優秀な上司がいてよかったわよね。上司が私じゃなかったら、あんたなんかここにいられるような身分じゃないのよ。わかってんの？介護手当もらっても割に合わないわ。もうやってらんない。人を蔑みひけらかすだけの女上司と出張だなんて、先が思いやられる。覚悟はしていたつもりだけど、あそこまでの仕打ちを受けるとは、俺も想像していなかった。俺は田所京介。手前味噌になってしまうけど、誰にも負けない努力家で、10代でダンスで世界に行くという夢をつかんだ。昔から何をしても秋っぽい性格で、学校にも馴染めないことが多かった。いや、馴染みたくなかったのかもしれない。同級生や先輩も皆、正直子供に見えて仕方なかったのだ。こいつ、何にも心配事なさそうだな。あの女の子たちはまたどうでもいいグループ分けで揉めてるのか。クラスメイトたちをどこか斜め上から傍観しているような。俺はそんな子だった。それも無理はない。家事は全部お前がする契約だっただろう。してくれないのなら報酬は減らすよ。ある日、父が母にそう言っているのを聞いてしまったのだ。そう、俺の両親は契約で結ばれた仮面夫婦らしい。父と母は家にそれぞれの部屋がある。父の部屋は僕や妹のさつきが入ることも、母が掃除をしに入ることも禁止されていた。思い返せば、二人の間に距離はあったのかもしれない。二人は愛し合っていないのか。夫婦とは何か、家族とは何か。そんなことを一人で考えるうちに、俺は他の同級生よりも精神年齢が発達していたのだと思う。あの日以来、家族との時間を苦痛に感じるようになった。これも演技なのか？嘘の家族なのか？どうせ誰も分かってくれない。そんな複雑な気持ちを抱えるうちに、俺の心は壊れていく。そんな俺の唯一の支えは、小さい頃から祖母に習わせてもらっているダンスだ。小さすぎて覚えていないが、4歳の頃に祖母と買い物に行ってたまたま通りかかったダンス教室の前で、俺は窓に張り付いて離れず、やりたいとダダをこねて泣いたらしい。
それからもう10年近く、祖母が月謝を払ってダンス教室に通わせてくれている。そこで出会ったダンス講師のゆうや先生が俺の努力を認めてくれ、個人レッスンに力を入れてくれた。踊っている時は全てを忘れられる。家族が俺を裏切っても、ダンスは俺を裏切らない。俺のダンスの発表を祖母はいつも一番前の席で応援してくれた。京介、努力を継続することができれば、きっと自分にしか見れない世界が見れるわよ。花柄のハンカチで涙を拭いながらそう背中を押してくれる祖母の存在は、ダンスと同じくらい俺を支えてくれた。祖母の言葉を胸に、学校や両親の現実から逃れるようにダンスを猛練習していた俺は、アンダー16のダンスチャンピオンシップに出場が決まり、そこで審査員特別賞を受賞した。そのイベントで海外プロデューサーのマヤさんに気に入られた俺は、上海のダンスバトル番組への出場を依頼され、10代で世界進出することになった。ゆうや先生は泣いて喜んでくれた。父と母は俺のダンスにあまり関心がないのか自由にさせてくれた。上海へは祖母とゆうや先生が同行してくれて、番組の収録は無事に終わった。海外の若手ダンサーたちと大盛り上がりのダンスバトルになった。日本に帰って番組が放送された後、俺の SNS のダンスアカウントにフォロワーとコメントが殺到するほどの反響だった。ここからだ。もっと努力を継続して、海外でも活躍するダンサーになって自分で食べていきたい。ずっと応援してくれている祖母にももっと新しい世界を見せたいし、恩返ししたい。高校生の俺はいつしか両親から独立することが目標になっていた。そんなある日、俺は17歳の誕生日を迎えた。母は、京介、おめでとうと言ってケーキを買ってきてくれた。ケーキは大好きだから嬉しかった。しかし、ケーキ屋のレシートだろうか。母は手を後ろにして、俺に隠すかのように、父にそれを渡しているのを見てしまったのだ。じゃあ、みんなで食べよっか。母は笑顔でそう言って、妹のさつきもテーブルに近づいてきたけど、その時俺の中で何かがプツンと音を立てて切れた。さつきが大きな声で泣いた。俺は自分の誕生日ケーキを床に払ったのだ。びっくりした父と母の顔、泣き叫ぶさつきの声。なぜか悔しい気持ちになった俺は、目に溜まった涙をパーカーの袖で拭いながら家を飛び出した。嘘で塗り固められた家族に祝ってもらっても嬉しくない。父も母も別に俺にひどいことをしてきたり、自由を奪ったりはしない。毎日ご飯も食べさせてもらっているし、着るものも寝るところもある生活をさせてもらっている。でも、これは仮面なのだと気づいてしまった俺は、とてつもなく寂しかった。もう、あの家に帰りたくない。そう思って下を向いて歩いていたとき、突然一台のトラックの大きなクラクションが聞こえて、目の前が真っ白になった。小雨が降って見通しが悪かったあの誕生日の夜、俺は交通事故に遭ったのだ。意識を取り戻したときは、病院のベッドの上で全身が鉛のように重かった。運命というものは残酷である。幸い命は助かったものの、俺の左足には後遺症が残り、激しい運動をすることが禁止された。くそ！なんで！幼い頃から俺の心を支えてくれたダンスという存在。ダンサーとして世界で活躍するという夢は、掴もうとした瞬間、目の前で崩れ去ったのだ。俺はもう思いっきり踊ることができない。俺はもうダンスで夢を見ることができない。俺はもう、何もできない。悲しみに暮れていた俺を病院で毎日慰めてくれたのは家族だった。俺が交通事故に遭って目を覚ましたとき、俺の両手を握ってくれていたのは父と母。さつきは足元に顔を埋めて眠っていて、祖母はパイプ椅子に座ってしわしわの手で俺をさすってくれていた。両親は俺の左足に後遺症が残ることにひどく心を痛め、一緒に泣いてくれた。これでも仮面夫婦だと言えるのか？俺は家族の力を借りながら
退院までリハビリを頑張ることにした。退院前、俺は杖を使って一人で歩けるまでに回復していた。しかし、長時間歩くことは難しく、遠出するには車椅子が必要な生活になった。そしてあの誕生日の夜から1ヶ月、俺は家に帰ってきた。テーブルの位置が変わっていて、部屋のあちこちに手すりが設置されているリビング。京介、ちょっと話がある。父にそう言われて、母と3人でリビングの椅子に腰掛けた。本当に、申し訳ない。そう言って、父と母は俺の前で深々と頭を下げたのだ。京介は、気づいていたんだよな。父さんと母さんのこと。父は契約結婚について全てを話してくれた。裕福だった父は契約という形で妻を雇い、家庭を持った。そのため、出費の管理は全て父が行い、母は父から毎月報酬という形でお金をもらっていたのだ。はじめは、本当に契約夫婦だったんだ。でも、それで子供のお前を傷つけてしまっているとは知らず、うまくいっているもんだと信じて疑わなかった。でも、お前が事故に遭って、はっとした。私が素直になっていないだけじゃないのかと。父と母の間に愛がなかったわけではなかった。俺が目を覚ますまでの間、両親は数日かけて話し合ったらしい。父は昔から母のことが大好きだったが、母は当時高嶺の花のような存在で、結婚を申し込んでいる人も少なくなかった。そんな中、母とどうしても結婚したかった父は、契約の話をして同意を得たのだという。母はお金に困っていたから、父の提案は魅力的だったのだと思う。母も初めは仕事という感覚だったけど、俺が小学生になる頃にはもう、父のことを人として好いていたし、仕事ではなく本当の妻だと思うようになっていたらしい。なのに父は強がって素直になれず、契約という形から進めることを先送りにしてきた。俺がケーキを床に払ったあの日をきっかけに、二人は仮面を外し、本当の夫婦になったのだという。お父さん、お母さん。俺は両親の手をつかみ、嬉し涙を流しながら笑ってみせた。そうだ、京介。これ、おばあちゃんが俺たちに作ってくれたお守りだ。カバンにでもつけておいてほしい。ありがとう。そう言って受け取ったのは、貝殻の形をした祖母手作りの家族守りだった。今後のことはゆっくり考えればいい。父がそう言って頭をさすってくれたとき、ただいまー。あれ？みんな、なんで泣いてるの？さつきが学校から帰ってきた。俺たちは本当の家族なんだと心から思えた。退院してから俺は必死で勉強した。ダンスという目標を失った俺は高校卒業後に就職して、祖母や家族に早く立派な姿を見せたいと思うようになった。普段の生活は車椅子か杖歩行での移動だった。馴染めなかった高校にも行ったけど、思うように動かない左足と周りに向けられる視線が想像以上にしんどく、家で勉強することが多かった。俺は障害者なのか。障害というものは当事者になってみないとわからないことがたくさんあると知った。高校を卒業後、とある有名イベント企画会社に障害者雇用枠で内定をもらい就職した。その会社は以前俺が出場したアンダー16のダンスチャンピオンシップの運営をしていた会社でもある。出場経験のことは明かさなかったけど、面接に来ていた大河内社長に大変気に入ってもらうことができた。君が田所くん、試験の成績が優秀で驚いたよ。うちにはまだあまり障害者雇用の社員はいないけど、しっかりバックアップさせてもらうから、僕にも他の上司にも遠慮なく声をかけてほしい。社長自らそんなことを言ってくれるなんて、理解のある会社だと安心した。家族も就職おめでとうとみんなで祝ってくれた。期待に応えられるように頑張らなくちゃ。そう思った。とはいえ、高卒で中途採用だったから、同僚に比べるとだいぶビハインドがあった。それくらいのハンデはくれてやる、と心を強く持って、入社後も大卒や引卒の同僚に負けないように人一倍努力した。残業や雑用も断ることなく、
自分にできることを精一杯頑張った。はじめは車椅子の対応に戸惑っていた社員たちも、がむしゃらに働く俺の姿を見て、何かできることがあれば言ってください。田所さんを見ていると、こっちまで頑張ろうって思えます。などと嬉しい声をかけてくれるようになった。次第に社内でも信頼される存在となり、仕事も早くて提案もセンスがあると上司からも高評価をもらうことが多くなってきた。入社して3年目の春、人事異動があった。俺の仕事っぷりと人間性を見込んでくれた人事部長が直々に呼んでくれたのだ。内示が出た時、社員たちに、人事部か。出世街道まっしぐらだな。お前なら当然だ。人事部でも頑張れよ。と、惜しみながらも応援してもらえた。ところが、そこで待っていたのは、今までの人生で最大の試練だった。人事部には、とある噂があった。人事部の社員たちは、有名大学を卒業した高学歴の人が多く、エリートの集まり。以前そこに配属された障害者雇用の社員が精神的に追い詰められて退職したこともあるらしい。どうやら、いじめのリーダー的存在の社員がいるようだ。そんな子供みたいなことしてる人、社会人になってもいるんですね。俺は他人事のようにそう言って、同僚の忠告を聞き流したが、初日からその現場を目の当たりにする。人事部の直属の上司は、今井理子。異動初日から今井さんの態度は冷たかった。へえ、あなたが噂の田所くん。私は課長補佐の今井です。東西大学経営学部の出身よ。あなた何を専攻していたの？あら、高校卒業。大学の記載がないわね。知っているくせに、わざとだな、と俺は思ったけど、高校しか卒業していません、と堂々と言ってのけた。高卒で私たちと同じ土俵に立つなんて、なんか生意気ね。まあいいけど。申し訳ありません。頑張りますので、ご指導よろしくお願いします。学歴コンプレックスという言葉があるけど、高学歴の今井さんは、ある意味学歴に敏感すぎて、逆学歴コンプレックスの状態だったのかもしれない。さらに俺の足についても。車椅子入ったらもう3人もエレベーター乗れない。どうしよう。昼休みが短くなっちゃう。通路狭っ。もう少し配慮できないの？お荷物にならないように気をつけなさいよ。すみません。すみません。俺は今井さんに毎日邪魔ですというメッセージをいろんな角度から投げつけられている気がした。でも、そんなことでいちいち折れていたらこれからやっていけない。そう強く保っているように見えた俺のメンタルは正直ギリギリだった。ある日、会社で出張を仰せつかった。入社以来、足のことを理由にみんなに迷惑をかけたくはないと思って出張はお断りしていた。しかし、来年開催の名古屋でのイベント企画に問題が発生し、人員補助が必要だった。田所が行くべきだと部長たっての申し出だったので、不安はあったが行くことに決めた。本音を言えば、俺だってみんなと一緒に出張もしたかったし、外交にも出たかったから、会社の役に立てることは嬉しかった。足のことで迷惑をかけないように細心の注意を払おう。これがうまくいけば自分の自信にもつながるし、祖母や両親にも立派な姿が見せられる。すると、同行するのはあの意地悪な課長補佐の今井さんだという。そうだよな。俺の直属の上司だもんな。思わず声に出して言ってしまった。何よ、私とじゃ気に入らないって言うの？高卒に選ぶ権利なんてないでしょ？黙って私の後ろに立っていればいいの。何もしなくていいから。ごめん。立てないんだったわね。そんな人が出張に行って何をさせようって言うのかしら。ったく、お荷物なんだから。すいません。ご迷惑をおかけしますが、よろしくお願いします。波風を立てたくはないと思って、俺は黙って言うことを聞いていた。出張当日の朝、俺と今井さんは人事部に出社し、午後から名古屋の現場に向かうことになっていた。今井さんと一緒に交通機関を利用するのは正直しんどいと思っていたが、想像通りだった。俺は出張には杖で行くことにした。でも、できるだけ足に負担をかけてはいけないので、
階段は使わずエレベーターがあれば利用するようにしている。しかし、1週間分の荷物を持ちながらだだっ広い駅のホームを移動するのはかなりの重労働だった。汗だくになりながら少し止まって祖母がくれた貝殻の形のお守りをぎゅっと握りしめた。そんなことはよそめに今井さんは先にスタスタと歩いて行ってしまい、売店で駅弁とお茶を買ってさっさと座席についていた。新幹線を降りるにも時間がかかる俺の様子をじっと見ていた今井さんは、駅員さんがいなくなるのを見計らってこう言った。だから言ったじゃない。迷惑なのよ全部。ここからバスにも乗るのにどうするの？もたもたしないで。私が叱られちゃうじゃない。耳を塞ぎたかったが、必死で今井さんの後をついていった。名古屋に到着して電車を乗り継ぎ、ここからは会社まで20分ほどバスで移動する。バスに乗車して5分ほどのところで、突然、緊急事態のため、降車してくださいとのアナウンスが流れた。どうやら、車内に不審な荷物があったらしい。俺と今井さんはとりあえずバスを降りた。まったく何のトラブルよ。早くしてもらわないと遅刻しちゃうじゃない。バスの点検にはあと10分ほどかかるらしい。そこは田舎の直線道路だったけど、ちょうど近くに公衆トイレがあったので、俺は今井さんと運転手さんに一言声をかけて、トイレに行くことにした。しかし、プシュー。そんな待って今井さん？走り出そうとしたが、もう遅い。なんと、俺を置いてバスは発車してしまったのだ。バスの座席に今井さんの後ろ姿が見えた。俺はとっさにポケットを触り、スマホを探す。ない。慌てて降車したこともあり、スマホが入ったカバンはバスの中だった。運転手さんにもちゃんと伝えたのに。バスはあと1分も待てなかったのだろうか。人通りもないし、タクシーも来ない。初日から遅刻してしまう。どうしよう。俺は途方に暮れてしゃがみ込んだ。ここまでされてはさすがに心が折れそうだ。多分、今井さんが出発させたんだろうという想像はついていたから。すると、直線道路の向こうから車が近づいてくるのが見えた。これを逃したらチャンスはない。俺はバス停の支柱に捕まり、持っていた杖を思い切り振り回した。おーい！止まってくれー！お願いだ！と、心の中で叫んだ。すると、近づいてきたのは高級会社。俺の目の前に停車して、パワーウィンドウが下ろされた。大河内社長？窓から顔が見えた瞬間、俺は驚いた。田所くんか！どうしたの？こんな田んぼの真ん中で。まあ、事情は中で聞くから、とりあえず乗りなさい。そう言われると同時に、後部座席のドアが開いた。後ろに乗っていた社長は、スーッと横にずれて座席を広く開けてくれた。ありがとうございます。無理して杖を振り回してよかった。どうやら、社長も名古屋のイベントの件で現場入りする予定らしい。そのまま現場まで乗せてもらうことになった。それにしても、初めて乗った高級会社。ピカピカの車内や乗り心地に子供のように感動してしまった。社長はそんな俺を見てクスッと笑った。その顔、昔と変わらないね。24番、田所京介くん。社長、なんでそれを？おや、忘れられちゃったかな？昔ダンスで世界に行くきっかけになったアンダー16のダンスチャンピオンシップで、あの時俺を審査員特別賞に選んでくれたのは、イベントの主催会社社長である大河内さんだったらしい。面接では話さなかったが、大河内社長は俺のことに気づいていたそうだ。君の努力は並大抵のものではない。今ここにかけているという覚悟から来る情熱が当時の私にもしっかり伝わってきたんだ。そんな努力家の君がダンスの道を断つことになってしまったのは私も悲しいけど、今こうして運営側として一緒に仕事ができているだなんて、感慨深いな。それは俺のセリフです、社長。本当にありがとうございます。祖母のお守りが幸運を呼んでくれたのかもしれない。俺は嬉しくなった。そして現場に着くまでに、これまで今井さんから受けた言動について社長に相談した。
現場に到着した時には初日の会議に40分ほど遅刻してしまった。今井さんが鬼の形相で俺を睨みつけ、みんなの前で俺を叱責した。もう会議始まってるのよ。皆さんにお詫びしなさい。やっぱり高卒ね。時間さえ守れないんだから。トイレになんて寄ってるからよ。出る前に済ませておきなさいよ。ったく、小学生以下。初日から遅れてしまい申し訳ありませんでした。何があっても遅刻は社会人として良くないことだとは分かっていたので、誠心誠意お詫びした。今日も障害者の介助しながら仕事か。優秀な上司がいてよかったわよね。上司が私じゃなかったら、あんたなんかここにいられるような身分じゃないのよ。分かってんの？名古屋の現場社員は今井さんの発言にやや驚いていたが、俺は申し訳ありませんとだけ言って、杖で歩きながら端の席に着いた。そこへ後ろから社長が入ってきた。パソコン画面に貼り付いていた社員も一斉に振り返り、社長の登場にハッとして挨拶をした。今日の会議は私も同席させてもらう。ここからは田所くんを中心に会議を進めてくれ。と言って奥の席に腰掛けた。それまで会議の中心になって進めていた今井さんの方からものすごい視線を感じた。社長、すいません。田所は左足が悪くて障害があるんですよ。ダンスのことなら他の社員の方が詳しいですし、これは私が担当する企画なのですが。担当はあなたのままで進めてもらって構わない。ただ、この企画に関しては田所の方が馴染みがあるはずだ。このイベントの出場経験がある唯一の社員だからな。社長のその一言に、今井さんと現場の社員たちは驚いて一斉に俺の方を見た。そう、俺が出張に来たのは、来年名古屋で数年ぶりに開催されるアンダー16のダンスチャンピオンシップのイベント企画会議だ。昔俺がダンスで世界に行くきっかけになったこのイベントにはとても感謝しているし、名古屋での開催を中止にさせたくない。田所くんがダンス？信じられない。今井さん、黙っていたことは申し訳ありません。僕は足を怪我する前、高校の頃までは世界で活躍するダンサーになろうと必死に練習を続けていました。俺は今井さんや社員に向けてこのイベントに出場した時のことや、昔の俺のように頑張っている若手ダンサーの機会を奪わないためにも絶対に開催させたいという思いを伝えた。今井さんは居心地悪そうな表情でこちらを見ていたが、涙を流しながら聞いてくれる社員もいた。そして3時間にもわたる会議が終了し、開催に向けて問題解決の糸口が見えた。会議の後、社長に俺と今井さんだけ残るように言われた。今井さんはどうして田所くんがトイレに行っているのを知っていてバスを止めなかったのですか？今井さんは慌てた顔をして社長に言った。社長、それは、バスの運転手がどうしても出発するとのことでやむを得ませんでした。でも、田所さんに連絡もつかないし、心配していたんです。すると大河内社長は、バスの運転手に確認しましょう、と言ったので、俺は思わず、社長、それはさすがに、と言うと、実は、今井さんに対する社員からの相談はこれまでに複数寄せられていて、田所くんには申し訳ないが、今回の出張は今井さんの行動を見させてもらう意味でもあったんだ。私は社長として厳しく対処しなければいけないと思っている。今井さんはさっきまでの強気な姿勢が嘘のように、社長に呼ばれるがまま別室にとぼとぼ歩いていった。出張1日目が終わり、無事にホテルに着いた矢先、突然母から祖母が倒れたとの連絡が来た。まだ原因は分かっていないが、これから緊急の手術が行われるらしい。おばあちゃん、あんなに元気そうだったのに、なんで？俺はすぐ社長に連絡し、出張先から慌てて実家方向に向かった。祖母がくれた手作りのお守りをぎゅっと握りしめ、車窓からぼんやりと夜景を見ながら祖母のことを考えた。京介、努力を継続することができれば、きっと自分にしか見れない世界が見れるわよ。俺は足に障害を持ってからダンスの練習はやめてしまったけど、祖母や家族に早く立派な姿を見せたいという一心で努力を続けてきた。辛いこともあるけど、今日の出張でも新しい世界を見ることができたし、
本当に祖母には感謝している。おばあちゃんがいなくなったら、俺の姿見てもらえないじゃん。ずっと応援してくれている祖母がいなくなるかもしれないと思うと、涙が止まらなかった。病院に着くと、父と母、妹のさつきが待合の椅子に座っていた。京介。みんな心配そうな顔をしながら、俺の元に駆け寄った。明け方、祖母の手術は終わった。病院に横たわる祖母のしわしわの手を家族みんなで握った。すると祖母が目を覚ました。祖母はみんなの顔が分かったのか、少し笑って涙をこぼした。祖母の手術は成功したが、どうやらもう長くはないらしい。祖母がか細い声で俺に、京介、もう一度だけ踊ってくれないかいと言った。俺はびっくりした。左足に障害が残って以来、祖母からダンスという言葉を聞いたのは初めてだった。おばあちゃんは、京介のダンスが今でも大好きなんだ。できる範囲で少しだけでいいから見せてあげてほしい。父にもそう言われて、俺はできる範囲でダンスをしてみせた。ありがとう。祖母はそう言って、俺にゆっくり拍手をしてみせた。両手を合わせるだけで音はしなかった。祖母は家族に見守られながら、そのまま目を開けることはなかった。祖母が旅立って2週間。俺は会社で名古屋出張の功績を称えられて昇格した。祖母のことがあったから出張は1日しか参加できなかったけど、俺の提案で無事に名古屋のイベントが開催できることになったらしい。これまでの仕事や人間性も認められ、今年の社内表彰にも選ばれた。こんな俺を正当に評価してくれて、こんな映画を与えてくれた会社には本当に感謝している。祖母のことで長い休みをもらったから、休日出勤して仕事をしていたある日のこと。会社に荷物を取りに来た今井さんとばったりエレベーターで会ってしまった。どうぞ。そう言ってエレベーターの階延長ボタンを押してくれる今井さんの姿はまるで別人だった。田所くん、これまでひどいことをたくさん言ってごめんなさい。あなたがこれまでしてきた苦労は私には想像もできないけど、あなたがみんなに慕われているのを見て嫉妬していたところもあるの。でも、あなたのダンス動画を検索して見させてもらって。今井さんは昔からあんまり頑張らなくても人並みにできてしまったらしい。それもあって周囲を下に見たり、泥臭い努力をする人をバカにしたりして昔から孤立していた。でも、俺のダンスチャンピオンシップの動画を見て、これは努力の賜物だと感動してくれたらしく、実は昨日、ダンス教室の体験に行ってきたの。そう言って写真を見せてくれた。今井さんは課長補佐を外され、一般社員として一からイベント企画チームに入ったらしい。彼女のこれまでの言動の数々で心が折れそうになったこともあったけど、嘘がない人間なんだというのは分かっていたので、自然と許すことができた。祖母の49日が過ぎたある休日。俺は事故に遭う前に10年以上祖母に月謝を払って通わせてもらったダンス教室に足を運んでいた。そこには昔お世話になったゆうや先生の姿があった。事故に遭って以来、やめますという LINE だけで俺から連絡を絶っていたので、少し気まずい気持ちで覗いていると、京介、大人になったら入りなよ。そう言って教室に入れてくれたのだ。先生、俺、やっぱりダンスがしたいんですけど、この足でもできますか？亡くなる前の祖母が俺に踊ってみせてほしいと言ったことが忘れられなかった。あの時の祖母の表情が今も焼き付いている。俺はまたダンスに関われないかとゆうや先生に相談した。海外の松葉杖を使って踊るダンサーは知ってる？松葉杖でダンス？そんなジャンルがあるんですか？これはジャンルとかじゃない。ダンスって本当に自由なんだよ。音楽に合わせて自分の体を使って表現したいことを表現する。それはどんなに手足が動かなくてもその人にしかできない唯一無二のものだよ。ゆうや先生にそう言われて俺は決心がついた。
半年後、会社に辞表を出した。とてもお世話になった社長に会社を辞めることを伝えるのは心苦しかったし、せっかく覚えた人事部の仕事も中途半端で同僚に迷惑をかけてしまったかもしれない。でも、一度しかない人生。祖母の思いを胸に、今、一番やりたいことをやり続けたい。その思いを社長にも伝えた。君のそういう正直でまっすぐな心が僕は大好きなんだ。あの時チャンピオンシップで見せてくれたダンスの続きがまた見られるのかと思うと嬉しいよ。そう言って社長は協力できることがあれば連絡してほしいと言ってくれた。お前は本当に立派な息子だよ。父さんと母さんはとても誇りに思っている。両親もそう言って背中を押してくれた。そして俺は会社を辞め、左足を使わない俺だけのダンスを研究して、毎晩遅くまで必死に練習した。はじめはわからないことが多く、壁にぶち当たってばかりだったけど、数をこなして努力を続けた。同時に経営を学ぶためにスクールに通った。ジャンルにとらわれず、体に障害がある人もない人も楽しめるダンス教室を開くことにしたのだ。昔更新していたダンス SNS にアップした俺の練習動画はたちまち人気になり、同じように怪我をしたダンサーからも勇気づけられたとのメッセージをもらうようになった。春から教室オープンに向けての話も具体的になる予定だ。私もダンスやる！妹のさつきは俺のダンス教室の一番の生徒になってくれるらしい。おばあちゃん、見てくれているかな？父と母の契約結婚や学校のことで悩んだり、ダンスに没頭したり、事故にあって落ち込んだり、会社で残業や雑務をこなして必死になったり、俺をかけてずっと支えてくれた祖母。祖母の言う通り、努力を継続してきたおかげで、俺は今、家族との関係もやりたいことも充実していて幸せだ。これからどうなるかわからないが、足の障害を強みにするくらいの気持ちで、俺にしかできないダンスを追求していきたい。戸口に現れたのは部長だった。俺はとっさに電話の保留ボタンを押した。部長は俺を睨みつけて言う。お前のような無能な新人が社員旅行にまでついてくる必要はない。電話番しかできない。それしか取り柄のない奴が来てもお荷物になるだけなんだよ。ずっとここで電話番してろ。部長の行動には、俺の心を狭く暗い場所に閉じ込めるような不思議な力があった。バスが発車する音が聞こえる。追いかければ間に合ったかもしれないが、そんな気力は湧かない。だがその後、教育係の野田さんから着信が。相沢、お前は誰なの？すみません。後で全部説明するんで待っててください。俺はひたすら高速道路を走り。俺は相沢翼、30歳独身。大手旅行会社で新人として働いている。20代の頃はずっと世界各地を旅していた。アルバイトでお金を貯めては旅に出る。その繰り返しだった。俺は世界を知りたかった。当時の俺は自分がどんな風に生きたいのかがわからなくて、大人が用意してくれたレールにただ乗るだけでは満足できなくて、自分の存在って何なんだろうと考えていた。その答えを探すように世界をさまよい歩き、世界各国で人々が生きる環境や信仰、生活の仕方、物の考え方を肌で感じて学ぼうとしていたんだ。ニュージーランドへ行った時、一組の日本人観光客の家族に出会った。両親に子供が2人の4人家族だった。聞けば、初めての家族での海外旅行だという。子供たちは姉と弟で、姉の方はもうすぐ20歳と言ってたっけ。俺とその家族は湖を見に来てたまたま出会い、日本人同士だったから会話をしただけの関係で、そのまますぐに別れた。でも、その姉の方は、おしゃべりで変わった子だったのをよく覚えている。ミルキーブルーの湖を一緒に見たとき、彼女は感激して、その気持ちをわっと俺に話し始めた。
俺は驚いてしまった。彼女は今そこで感じたことを語っているのに、豊かな語彙と想像力で小説のような文章を瞬時に紡ぎ出し、つっかえることもなくスラスラと話すのだった。この時俺は旅の素晴らしさを実感した。自分が知らない場所の景色や空気、色、匂い、味が人をこんなにも豊かにしたり癒したり刺激したりする。いつもと違う場所に行くという行為が人にもたらす影響の大きさ。これは決して侮れないと実感したのだ。そして俺は旅行業界へ飛び込む決心をした。30歳で大手旅行会社に入社し、現在企画開発部に所属している。企画開発部は社内の幅広い分野の仕事を受け持つが、主な仕事内容はその名の通り企画開発をすること。つまりツアーなどの企画を提案し、それを現実のものにすることだ。もうすぐ新しい国内ツアーについての会議が始まる。企画開発部の社員たちは足早に会議室に向かっている。俺も会議室に行こうと席から立ち上がったその時。相沢、どこへ行く気だ？まさか会議に参加しようと思っているんじゃないだろうな。樋口部長が目ざとく俺を見つけ、すかさずそう言った。やっぱりダメか。でも、俺も企画開発部の一員なのに。それに、俺と同い年くらいの社員たちだってみんな参加しているし、基本的に全員参加の決まりのはずなのに。部長は俺ががっかりしているのを見抜いたようだ。にやりと笑って言う。新人は電話番でもしてろ。一丁前に意見するのはどんな客にも対応できるようになってからだ。こんなにインターネットが発達した世の中で、今時新人は電話番という考え方は古いのではと思うのだが、樋口部長は俺に電話番しかやらせてくれない。だから暇になる時間もあって俺は困っている。俺の教育係をしてくれている野田さんを通じて、密かに他の仕事の手伝いをさせてもらっているが、それもほんの少ししかできていない状態だ。本当はもっと旅行の仕事を知りたいし学びたい。それなのに、その機会を部長に奪われている気がする。だけど、もしかしたら部長は俺を育てているつもりなのかもしれない。少し古いやり方だけど、顧客対応で俺を試しているのだろう。そういえば前に野田さんが、対応の難しい常連客がいると言っていた。その人からよく電話がかかってくるのだと。そういうお客様にも対応できるのかを部長は見ているのだろう。ならば頑張るしかない。俺は野田さんに用意していた書類を渡し、一人ポツンと部屋に残った。会議室からみんなの声が漏れて聞こえてくる。熱気と活気が伝わってくる。羨ましい。俺もその輪に入りたかった。なぜ一人だけ入れてもらえないんだろう。と、その時電話が鳴った。女性のお客様からの予約の電話だった。倉坂さんという人で、俺が初めて対応するお客様だった。すごい弾丸トークの人だな。そうだ。野田さんが言っていた対応の難しい常連客は、倉坂という名前だった。この人がそうなんだ。だが、話していても、俺には倉坂さんがそんなに難しい人だとは感じられなかった。確かに、ものすごくたくさん喋る人だ。しかも、話し言葉というよりは、書物の言葉で話しているような感じで、難しい単語や言い回しがどんどん出てくる。会社のみんなは、この話を聞くだけで疲れてしまうのかもしれない。だけどそれは、旅行への思いが強いからこそだ。俺にはわかる。この人は本当に旅行が好きで、だからこそ次の旅行も素晴らしいものにしたくて、その熱い思いに見合うプランを求めているだけなんだ。倉坂さんの話をよく聞き、自分の経験も踏まえてプランを提案してみたところ、
大変気に入ってもらえたようだ。ありがとう。やっと話が通じる人が現れて嬉しい。さすが翼。倉坂さんに突然名前を呼ばれて、俺はびっくりした。え？どうして僕の下の名前を？なんとなく、雰囲気が鳥っぽいからさ。顔が鳥っぽいと思ってるわけじゃないからね、と、カラカラ笑いながら続けた倉坂さんは、サバサバした雰囲気からすると、俺より年上なのかなと思っていたのだが、顧客データを見たら、俺より少し年下だったので驚いてしまった。でも、精神年齢は俺よりずっと上だろう。それに、俺はこの人の喋り方嫌いじゃない。きっと、俺のこの気持ちが倉坂さんにも伝わっているのだろう。また何かあれば翼に連絡するから、と言って、倉坂さんは満足そうに電話を切った。倉坂さんと長々と話している間に会議が終了し、みんなが俺の電話を邪魔しないように静かにデスクへと戻ってきていた。みんなはどうやら電話の相手が倉坂さんであることを察したらしい。俺が受話器を置いた途端に、隣の席の野田さんが勢いよく俺の肩をつかみ、俺を質問攻めした。相沢、今の倉坂さんだよな。予約取れたんだな。はい、そうですけど。なんか苦情とか言われた？相手の話、わかったか？いえ、苦情は何も。話も面白くていい人でした。俺がそう答えると、先輩社員たちはどよめき、すごいすごいと俺を褒めてくれて、俺はちょっと照れてしまった。俺はもともと人と話すのが好きだし、実はアルバイト時代にコールセンターで働いたことがあって、様々なタイプのお客様、というか、クレーマーを相手にしてきたから、電話には自信があったのだ。まあ、それ以外は、特に何の取り柄もないのだけど。でも、これで部長も少しは俺のことを認めてくれるかな。俺は気づかれないように部長の顔をちらりと見てみた。部長はニコリともしていなかった。むしろ気を悪くしたような、面白くなさそうな表情に見える。悪い予感がした。もしかしたら部長は、俺が仕事をできるようになっても喜んでくれないのでは。育ててくれる気ではないのかもしれない。本当は以前からそんな気がしていた。だけど、いやいやそんなことはないはず。きっと電話対応で成果を出せば、部長は次のステップに進むことを許してくれるはずだ。と自分に言い聞かせて不安を振り払っていたのだ。俺は密かに机の下で両手を握りしめ、どうか部長が俺のことを認めてくれますように、と祈った。だが、悪い予感は的中した。部長はあんなに、どんな客に対しても対応できなければダメ、と言っていたのに、俺がそれをできると知った途端に、今度は電話なんて今時 AI でもできるバイトで十分、と、電話対応の仕事自体を軽く見て馬鹿にする発言をするようになったのだ。未熟な新人だからまだ仕事を与えられないという理屈だったのを、電話対応という簡単な仕事しかできない無能な社員だから仕事は与えないという理屈に路線変更したのだ。これではっきりした。俺は部長から嫌われているということが。その後も俺は電話番をするしかなかった。部長が俺に他の仕事をさせないように目を光らせているからだ。なんでこんなことになってしまったんだろう。せっかくこの業界に入ったのに、俺は一体何をしているんだろう。悔しさと虚しさが心の中で入り混じり、俺は思わずため息を漏らした。すると、野田さんが俺の肩を叩き、励ましてくれた。まあまあ、そんなに落ち込むな。ほら、企画開発部の社員旅行のお知らせだ。これは新しいツアーの視察も兼ねている。きっと有意義で中身の濃い旅行になるぞ。相沢も行くだろ？社員旅行の行き先は伊豆と書かれていた。新しいツアーのコンセプトは、別世界への扉はあなたのすぐそばに。昨今では田舎に移住し、
こだわりを貫いて自由に生きる人が増えている。自然を楽しみながら、その人たちのこだわりの詰まったお店や工房、宿泊施設などを巡る旅を企画する予定なのだ。未知の世界は意外と近くに存在しているということを感じてもらう旅を目指している。確かにこの視察を兼ねた社内旅行は魅力的だ。勉強になるだろう。俺は早速参加希望を部長に提出した。部長は少し怪訝な表情で俺と申し込み用紙を交互に見たが、用紙は受け取ってくれた。俺はほっとした。もちろん部長も社員旅行に行くのだから気まずい場面もあるだろう。だけどどうしてもこの旅行には行きたい。旅先で少しくらい文句を言われても我慢するつもりだ。社員旅行当日の朝、俺はキャリーバッグを持って会社の玄関前に向かった。貸し切りバスで会社から出発する予定なのだ。いそいそと集合場所にやってきたら、まだ誰も来ていなくて、張り切りすぎな自分がちょっと恥ずかしくなった。だが、その後すぐに二人目がやってきた。部長だった。挨拶をした後は、特に話すこともなく、二人で他のメンバーの到着を待つ。やっぱりちょっと気まずいなぁ。と思ったその時、俺が持っている車用携帯が鳴った。大きな音に、俺も部長もビクッとした。急いで電話に出ると、倉坂さんだった。翼、朝からごめんね。この間の予約、申し訳ないけどキャンセルしたいの。うちの父が突然倒れちゃって、旅行ってわけにはいかなくなっちゃってさ。そうだったんですね。俺が倉坂さんに対応し始めると、部長は眉をしかめて俺に近づき、早口で言った。まだ時間があるから、オフィスで話してこい。玄関前で長電話するのは迷惑だ。言い方が怖いのだが、部長の言うことももっともだと思い、キャリーバッグはバスの集合場所に置いたままにして、俺はオフィスに向かった。確かにオフィスで対応すれば、パソコンも使えるからスムーズに対応できる。静まり返ったオフィスの中で、予約キャンセルの手続きをしながら、しばらくの間、倉坂さんの話を聞いていた。数分後、コツコツコツと誰かがオフィスに向かってくる足音がした。ゴロゴロゴロっとキャリーバッグを引く音もする。はっとして俺は時計を見た。まだ出発の15分前だ。よかった。みんなを待たせていて、誰かが呼びに来たのかと思った。でも、そろそろ電話を切った方が良さそうだ。そう思ったとき、足音の人物が戸口に現れた。部長だった。部長は無表情で、俺のキャリーバッグをオフィスの中に投げ入れてきた。俺はびっくりしてとっさに、ちょっとすみません。と倉坂さんに言って電話の保留ボタンを押した。そして部長に言った。すみません。待たせてしまいましたか？もう終わるんで。全員揃ったから出発する。お前はここに残れ。部長は俺の言葉を遮って大きな声で言った。有無を言わせない威圧感が漂っている。俺はひるみそうになったが、ここで置いていかれるわけにはいかないと、必死に声を張り上げて言った。待ってください。本当にもう用事は済みますから。すぐ行きます。だが部長は戸口で仁王立ちし、俺を睨みつけた。空気が読めないようだから、はっきり言ってやろう。お前のような無能な新人が社員旅行にまでついてくる必要はない。お前は新しいツアーのプロジェクトには関係ない。電話番しかできない。それしか取り柄のない奴が来てもお荷物になるだけなんだよ。ずっとここで電話番してろ。部長はそう言うと、企画開発部の部屋のドアをロックして行ってしまった。ロックされても、部屋の中から解除すれば、外に出ることができる。だから閉じ込められたわけではない。だが、その部長の行動には、俺の心を狭く暗い場所に閉じ込めるような不思議な力があった。
窓の外からバスが発車する音が小さく聞こえた。追いかければ間に合ったかもしれないが、そんな気力は湧かなかった。転がったキャリーバッグを呆然と見つめて、俺は立ち尽くしていた。ふと、電話の保留ボタンを押しっぱなしだったことに気づいた。もう誰とも話したくないけど、このまま切るわけにはいかないので、俺は保留を解除した。もしもし、大変長らくお待たせしてすみませんでした、倉坂様。ああ、翼？いいけど大丈夫？なんか声のトーン落ちてない？倉坂さんに気づかれてしまった。俺はなんてわかりやすいやつなんだ。情けない。俺は明るい声を出すよう意識していった。いえ、大丈夫です。何でもありません。それでは予約はキャンセルいたしましたので、ご安心ください。お父様とのお時間をゆったりと過ごしてくださいね。倉坂さんがふっと優しく笑う声が聞こえた。ありがとう、翼。旅行以外のことまで気を使ってくれて。私、あんまり周りに話し相手がいないから、父のことでもストレスを溜め込んでいたんだけど。今日、あんたとちょっと話せただけで、だいぶ楽になったよ。本当にありがとう。また落ち着いたら旅行に行きたいから、その時は相談乗ってね。倉坂さんの言葉に、俺はほんの少しだけ救われた気がした。倉坂さんは、俺がいてくれてよかったと言った。俺の存在も、ちょっとだけ誰かの助けになっている。誰かに必要とされているのは、とても嬉しいことだ。でも、部長は俺の存在が邪魔なんだろうな。なんだか、部長だけでなく、他の社員にも不要な存在に思われているような気までしてくる。みんなは、俺が来なかったことを何とも思わないのかな。自分のスマホを見てみたら、野田さんから LINE が入っていた。今日来ないの？樋口部長が、お前から体調不良のため休みたいって連絡が来たって言ってるけど。とある。ああ、なるほど。部長はそう言ったんだ。俺はノロノロと返信を打った。今朝、急に腹痛に襲われまして、すみません。ため息をつきながら送信ボタンを押す。ここで野田さんに本当のことを伝えてしまったら、野田さんは社員旅行を全く楽しめなくなってしまう。波風を立てないでおくことだ。俺は昼近くまで何もできずにぼーっと椅子に座っていた。そうしているうちに少し気持ちが整理されてきて、もう仕方がないからオフィスの片付けでもしようという気になった。そうだ、片付けをしつつ過去の資料を見て勉強しよう。普段は部長の目が気になってゆっくり資料を見られないけど、今なら好きなだけ見られるじゃないか。軽くお昼ご飯を済ませると、俺は早速片付けと勉強に取り掛かった。気がつくと3時半を回る頃だった。スマホが鳴ったので見てみると、父からメールが入っていた。今日は初めての社内旅行だったな。たくさん学んで、たくさん楽しみなさい。とある。ああ、父さん、そうはいかなかったんだよ。と思いながら続きを読み、俺は思わずあっと声を上げた。まずい、どうしよう。そう思ったとき、またスマホが鳴った。今度は野田さんからの着信だ。俺が電話に出るなり野田さんは言った。相沢、もしかして会社にいるのか？他の部の社員から相沢を見かけたって連絡が来たぞ。俺が口ごもると、それだけで野田さんには分かってしまったようだ。もし体調が大丈夫なら、こっちに来て合流してくれないか？お前がいなくて朝からいろいろ大変なんだよ。俺は自家用車に飛び乗り、伊豆に向かって走った。野田さんによると、今回視察をお願いしたお店、ギャラリー、工房のオーナーたち全員が、電話対応してくれた相沢さんは来ていないのか、と尋ねたという。体調不良のため来ていないと伝えると、それでは仕方がないと、了承したものの納得がいかないような表情だったそうだ。
今回視察する場所はすべて、そこのオーナーたちがこだわり抜いて作った空間だ。オーナーたちはみんな、いわば癖のある変わり者ばかりで、野田さんは彼らを口説き落とす役目を俺に任せたのだ。俺は電話交渉で彼らと仲良くなり、視察の約束までこぎつけた。俺も必ず行きますって何度も言っちゃったからな。なんで来ないんだよって思うよな。俺は申し訳ない気持ちになった。さらに今夜泊まる宿に着いたとき、部長が、みんな相沢ってうるせえな。たかが電話番の新人に惚れ込むなんてバカじゃねえのと俺の悪口を言ったのを宿の主人に聞かれてしまったのだという。宿の主人は今回の電話交渉で俺と一番仲良くなった相手だった。宿には何とか入れてもらえたものの、主人は契約などしないと言って怒っているという。ああ、申し訳ない。そもそも新しいツアーの案を出したのも俺なのだ。会議に参加できないから野田さんに託したのだけど、俺が企画したツアーの視察に俺が行かないなんてやっぱり良くなかった。朝、バスを追いかけなかったことが悔やまれる。野田さんの話はまだ終わらない。それとさ、なんか突然社長が来たんだ。それでお前のこと探してるんだよ。さっき部長と二人で部屋に入って行ったけど。ところで、お前は誰なの？野田さんすみません。後で全部説明するんで待っててください。俺はそう言って、カーナビの通話終了ボタンを押し、ひたすら高速道路を走った。宿に着くと、みんなが平然と並べられた夕飯を前に食べずに待っている状況だった。そこで俺は社長から改めてみんなに紹介された。俺が会長の息子であるということを。父のメールの続きにはこう書かれていた。社員旅行に社長が顔を出してくれるそうだ。宿で社長と合流することになるだろう。今夜社長から社員たちにお前のことを話してもらうよう頼んでおいた。きちんとご挨拶しなさい。社長の話にみんな驚いていた。みんな俺のことをただの新入社員だと思っていたからだ。俺は初めから会長の息子だと知られていると、みんなが気を使ってしまうだろうし、学ぶ機会が奪われるような気がして、そのことを言わないでおいたのだ。これから俺は他の部署や支店を回りながら経験を積んで、ゆくゆくは父の後を継ぐつもりだ。社長からの紹介が終わり、温かい拍手を送られたけど、その後の夕食では、みんなちょっと気まずそうな顔をしていた。やっぱり会長の息子と分かってしまったら、もう今までのように俺に接することはできないのだ。それに、俺は部長の表情を盗み見た。無表情だ。だが今朝の無表情とは違い、遠くを見ているような悲しみに満ちた無表情に見えた。俺が到着する前に、すでに散々社長から叱責されたようだ。そんな部長に触れないように、みんな距離を取ったり話題を変えたりしている。最初はいい気味だと思ったりもしたが、そんな気持ちはすぐに消えてしまい、なんだか俺まで悲しくなってきた。こうして、なんだかあまり楽しくない雰囲気のまま、社員旅行は終わってしまった。土日が過ぎればまた普段通り仕事が始まる。でも、俺と部長の関係はどうなるんだろう。それを見ている他の社員たちもやりにくいだろうな。社長は俺に、樋口部長を降格させるつもりだと言った。それでいいんだろうか。社長は会長の息子である俺に気を使いすぎているところがある。確かに部長には下に見られて嫌なことを言われてきたけど。でも俺にもどうするのが一番いいのかわからなかった。もやもやした気持ちで自宅で寝転がっているとスマホが鳴った。画面に樋口部長と表示されている。俺は緊張しながら電話に出た。もしもし。ああ、相沢か？樋口だ。部長の声は落ち着いた静かな声だった。俺の家の近くにいるので少し会えないかということだった。
俺は駆け足で部長の待っている広場へ向かった。この住宅街の中には、公園とまでは言えないが、ちょっとした広場がある。木が植えられていてベンチもあり、落ち着いて話ができるところだ。俺が広場に着くと、部長は片手を上げて、よ、悪いな、呼び出して。と言い、俺にベンチに座るよう促した。これまでとは違う、穏やかで優しい部長を見て、俺はなんだか拍子抜けしてしまったが、威圧的な部長よりも、穏やかな部長の方が自然な姿のように見えた。今までひどいことを言って申し訳なかった。謝って許してもらえるとは思っていないが、謝らせてほしい。部長は深々と頭を下げていった。娘が精神疾患を持っているんだが、そういう家庭内の問題でストレスが溜まっていてね。それに加えて、俺自身の更年期症状も。そんな時、君が入社してきた。コミュニケーション能力が高く、やる気に満ちた若者がね。嫉妬したんだよ、俺は。恥ずかしいことだ。全くありえないやつだよ。情けない。部長はうつむいて寂しげに言った。そしてまた、ごめんと言って深く頭を下げた。俺は何と言っていいかよくわからなかったが、頭を上げてください。と言って、部長にもベンチに座ってもらった。辞職するつもりだ。もう辞表は用意してある。部長の言葉に俺は戸惑った。そんな、いいんだ。部長は俺の言葉を遮ったが、この間とは違い、優しさのこもった遮り方だった。すべて俺のせいなんだから。それに、俺が会社に居続けたら他の社員たちがやりづらいだろう。君にも迷惑がかかる。この機会に俺も一度休んで、娘に向き合ったり、自分の体の治療をしたりもしたいんだ。だからいいんだ。部長は俺の肩をガシッと掴んで続けた。俺のことは気にせずに、君は思い切り仕事をしてくれ。君は素晴らしい能力を持っているし、何より旅を愛している。頑張ってほしい。企画開発部を頼むよ。本当にいいチームだと思っているんだ。俺は。そこで部長は言葉に詰まった。目が潤んでいる。この人も本当は旅行の仕事を心から愛しているのだろう。俺は深く礼をして、樋口部長が去っていくのを見送った。俺たちは状況が違えばとてもいい仕事仲間になっていたのかもしれない。残念だ。でも、最後にこうして話をすることができてよかったと思う。俺は大きくふーっと息を吐き、空を見上げた。青空の中を一羽のツバメがずーっと飛んでいった。3ヶ月後、仕事帰りに俺は本屋に寄った。旅行雑誌を何冊か手に取り、それから外国の小説コーナーに向かう。今度は海外旅行の企画を考えなければならない。最近は漫画や小説の聖地巡礼もブームになっているから、そこに注目するのもいいかもしれない。小説コーナーに行くと小柄な女性が本を選んでいた。たくさんの本を抱えている。これを全部買って読むのだろうか。この人なら何かいい外国の小説を知っているかもしれない。思い切って聞いてみよう。すみません。女性は振り向いて、はいと言った。その声で俺はピンときた。俺、この人を知っている。もしかして、倉坂さんですか？女性は数秒の間まじまじと俺を見た。そして俺が手に持っている旅行雑誌に目を向けた。その瞬間、すべてが結びついたようだ。あんた翼なの？俺が大きくうなずくと、倉坂さんはパーッと笑顔になった。
俺たちは駅に向かって夜道を一緒に歩いた。倉坂さんはやっぱり持っていた本を全部買った。今夜でほとんど読んでしまうという。父は亡くなったよ。今は実家で母と弟と3人で暮らしてるんだ。と倉坂さんは話した。俺にはずっと気になっていたことがあったのだが、倉坂さんの家族構成を聞いて確信した。倉坂さん、もしかして5年ほど前にニュージーランド旅行に行きませんでしたか？そしてテカポコを見たのでは？俺は倉坂さんが、そうだよ、なんで知っているの？というのではないかと期待していた。だが帰ってきたのは意外な言葉だった。ニュージーランドには行ったみたいだけど、あんまり覚えてないんだよね。もしかして私、翼とそこで会っているの？俺が戸惑いながら、多分、と答えると、倉坂さんは少しうつむいて続けた。そっか、ごめんね、覚えてなくて。大学卒業してから就職したんだけど、そこで私、上司にひどいことされてたみたい。でも覚えてないの。ストレスで過去の記憶が部分的に抜けちゃってるんだ。だからニュージーランドも、行ったような気はするけど、思い出せない。倉坂さんは、寂しげにふふっと笑う。本当は、人に会うのもちょっと怖くて。相手が私を覚えていても、私は相手を忘れているかもしれないし、いつまた忘れてしまうかわからないし、どこにも居場所なんてない気がする。でも、旅行に行っている間は気にならないんだ。何もかも初めての場所に行くのは怖くないから。それを聞いて、俺は立ち止まった。どうしたの？と言って、倉坂さんも立ち止まる。俺、記憶が部分的に抜けるとか、そんなことがあるなんて初めて知りました。知らないことっていっぱいあるんですね。俺がそう言うと、倉坂さんはちょっと戸惑いながら、うん、とうなずいた。俺、よくわからないですけど、何度でも出会えばいいと思うんです。もう何度も訪れた場所だと思っていたのに、全然知らない部分があって驚くことがあります。そうすると俺、また新しい世界に出会えたって思うんですよね。だから旅ってやめられないんです。俺、倉坂さんと何度でも出会いたいです。倉坂さんが大きな瞳で俺を見つめている。俺はそこでようやく我に返った。うわ、夢中で話しているうちに、いきなり告白みたいなこと言っちゃった。警戒されたらどうしよう。倉坂さんはいきなり笑い出した。カラカラと明るく、可愛い声で笑った。翼、ありがとう。元気出たよ。あたしも何度でもあんたの前に現れるから。よろしく。そして、じゃあまたねと言って、ダッシュで行ってしまった。取り残された俺は、周りの人たちにチラチラと見られた。なんだか、俺も笑えてきた。倉坂さん、照れ隠しかな。面白い人だ。さあ、俺も帰って、新しい企画を考えよう。旅の素晴らしさを感じてもらえる、素敵なツアーを作ろう。俺の仕事はいつもと違う、新しい世界との出会いを作る仕事なんだ。いかがでしたか？最後までご視聴くださってありがとう。チャンネル登録、高評価いただけたら嬉しいわ。また次の動画でお会いしましょう。